Best Voice Actor in Anime, Yuki Kaji. 俺の名はエレン・イエーガー。すべてのユミルの民へ。さてさてさて、最高にいい気分だ。鈍い、弱い、未熟。そんなものは男ではない。緑谷、俺たちも一緒に戦わせろ。絶対に許さん。殺してやる。殺してやるぞ。仲間のために頑張るはおかしいこと。ゴミが。お前たちがこんなところで何をしている。さっさと帰れ。お前は俺の技を二度も見切った。本気の本気で眼中にないからさ。黙れ。なぜようになるのはこの俺だ。うわ、なんでんなとこから入ってくんだよ。俺じゃヤモリとカマ野郎に先越されちまうな。違うって脇腹つくんじゃなくてっていうか、明日までにきっちり50万持ってこい。